皆さんこんばんは、ゆりやです。今日も始まりましたゆりやのファンキーモンキーレディ、7時半から8時までの30分間どうぞ お付き合いください。今日はですね、札幌在住、シンガーソングライターでね、活動しております翔太さんに来ていただいております。翔太さん、今日よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さて翔太さんのことをね知らない方が結構いらっしゃると思いますので、今日のオープニングのこの曲も含め、はい、紹介していただいてもいいですか？はい、ありがとうございます。私翔太、札幌で基本的に活動させていただいております。はい。シンガーソングライターというか、ほぼシンガーみたいな感じで言わせてはもらってるんですけど、はい、歌詞だったり、曲もちょろっと書いてみたりと、そして基本的にはやっぱ歌うことが好きなので、ライブ活動がメインで活動させてもらってはいるんですけれども、はい、なんだかんだと音楽歴は十何年ぐらい、ね、はい、長いですもんね、はい、やらせてもらってます。はい、最近はそのボイストレーナーだったりとか、はい、いろんな音楽に携わることをやらせていただいております。はい、はい、ざっくりこんな感じですかね。そうですね。はい、本格的に歌を歌い始めたのが14歳って言ってました？そうですね。はい、それまでは本当なんかただカラオケの好きなお兄ちゃんで普通に生活してたんですけど、はい、その頃ちょうどハモネプという、アカペラの大会が流行ってまして、テレビ番組で、それを見た佐藤少年は、はい、翔太少年は佐藤翔太なんですけど佐藤翔太君、はい、翔太少年はですね、はい、かっこいいなと、なんかやってみたいななんて思ってたんですけど、その時にちょうど同級生が、誘ってくれて、その流れでアカペラグループを結成して、そこから本当音楽のなんか人前で歌うっていうことをし始めたぐらいですね。14歳でアカペラって大人ですね。いやと思うじゃないですか。僕楽譜も読めないし、本当にただ単純にもともとあるアカペラになってる曲を、もう男 5,6 人でこうラジカセを囲んで音を聞き分けてそれぞれのパートに振り分けるっていう、本当だからなんだろう、本当ただそれが楽しくてやってただけというか、なんか大人とかなんかかっこいいとか以前になんか本当ただ歌うことハモることが楽しくて、気持ちいいもんね、だってねハモったらね。はい、だからなんか本当その延長線で、今もこうして音楽が続いているっていう。その時に流行ってたそのアカペラのグループとかって誰だったりしますか？よく聞いてたようなアーティストは。ラグフェアっていうそれこそハモネプから出たグループだったりとか、僕らその時、その当時は結構その日本人のハモネプに出てた人たちをよく聞いてたんですけど、どんな人たちですか？チンパラとか、そうですか。あとは、知る人ぞ知るですかね。でもゴスペラーズさんとかは、そうですね。そうですね。アカペラといえばそうですよね。そうですよね。そうですね、アカペラグループっていうグループはそんなところで、あとは洋楽の、ボイストゥーメンさんとか。そうね。はい。クリネックスのコマーシャルに使ってたよね。そうですだからやっぱり洋楽って結構なんか皆さん CM で聞いたことあるのが多いじゃないですか。なんかそれで聞いたことあるなんて言って僕らもそこから真似したりとか、それでそのアカペラ時代をそういう感じで過ごしてましたね。そうで、そのアカペラで過ごした後に今度ジャンルが変わったわけよね。今は違うわけだから、はい、アカペラの次は何に変わりましたか？大体20歳ぐらいの時だったんですけど、打ち込み系の、パソコンで曲を作る、DTM っていう音楽なんですけど、のグループを組みまして、簡単に言うとファンキーモンキーベイビーズさんとか、なんかああいう感じで後ろに DJ がいて、僕ら DJ はいなかったんですけど、曲を流して、簡単に言うとカラオケみたいな形でボーカルがいて歌うみたいな。じゃあその時ぐらいから曲を作るように、オリジナルを作るようになったのかしら？そうですね、最初は本当に僕曲は全然作らなくて、本当ちょっとなんか歌詞を書いてみようから始まったんですけど、その時もそのグループの序盤というか最初の方は挫折したんですよ。歌詞書けないっつって自分のこう文章能力のなさに挫折してだからそっからちょっと期間が空いて、5、6年経った後ぐらいにやっとちゃんと歌詞も書き始めて、でその時になんかこう歌うだけじゃなくて、
なんかこう自分の思ったことを曲として表現したりとか、なんか分かってほしいこういう気持ちってどうだろうとかってこう訴えかけたいなみたいな、歌うだけじゃなくて理解してもらったり共感してもらうっていう部分にちょっと特化していきたいと思って曲を作ってみたりとかっていうことをちょっとずつ始めたわけなんですね。はい、始めました。でそれからレコーディングをしたり、はいね、インディーズで出したり、はい、こういろいろしてるわけですが、今ね、オープニングからずっとこう翔太さんの歌声を聞いてもらってるわけなんですけど、はい、これらがそうですね。そうです、一応ソロになってからは5曲ほどしか今のところないんですけど、一応その前々から、僕のその音楽人生として手掛けたというか、一緒に作った曲は40曲近くは、いっぱいですね、やらせてもらってて、もう今歌えって言われたら歌えるのかなっていうぐらい忘れちゃったり、ちょっと多分曲によってはちょっとってなるのはあるのかなと思うんですけど、そうだよね、お蔵入りしてるものもあるかもしれないですね。そうですね、結構多々あるかもしれないですけど一応そんなぐらいの曲数はやらせてもらってましたね。今かかってる曲は何ていう曲ですか？今かかってる曲は一応チェンジっていう曲なんですけれども、一応後でまたちょっとピックアップしてかけさせていただきたい曲ではあるんですけど。なるほど、オープニングの時、一番最初に書かれてた曲は「アゲイン」っていう曲で、あれが本当に僕がソロになって一番最初、ソロになる前なんですけど、僕がグループを組んでた中でもソロで一曲作ってみたいな、歌ってみたいなと思って、本当に僕が初めて自分一人で手がけて、アレンジャーさんとかにもお願いして全部自分でこういろんな人に頭下げて作った曲が「アゲイン」って曲で、一応その曲の内容的には、何度もやっぱ諦めそうになる、夢とかそういうものに対してやっぱりどうしても諦めそうになることってあると思うんですけど、やっぱ好きで始めたことなので、やっぱ何回でも諦めそうにはなるけど、そうよね、楽しいことばっかりじゃないもんね。辛いこともあるし、あるよね、もう本当に何クソって思うこともあるけど、でもやっぱり本当に好きで始めたものなんで、そこにまた自分の気持ちが戻るよっていう、アゲイン何回でも戻ってくるよっていう、そういうような一曲を、作ってました。こういうのはどうやったらこうリスナーの方々もう一回聞きたいなと思った時どうしたらいいですか？今現状はですね、ライブに来ていただくことしか今流行りのライブハウス、ライブハウスよく聞きますね、テレビのニュースでね、ライブハウス。ライブハウスですね、いろんなことありますけども、何かに言うても、やっぱり一番伝わるのって生だと思うんですよ。そうですね、楽しいって気持ちも、なんか頑張ろうっていう気持ちも、全部ひっくるめてやっぱそういう生で直接目で見て自分たちで伝えて伝わってっていうこの人間と人間のやり取りじゃないですけど、そうですね、やっぱそれが一番だと思うので、今のところ音源っていう音源は、ライブハウスでしか、出してないので、一応シングル的なものも、なんでどっちにしてもライブハウスに来ていただかないと曲も聴けないしCD もゲットできないし。なるほど、そっか、じゃあライブハウスでね、こう気にしないでこう皆さんね足が運べるようになったらもう一回、そうですね、告知いつどこでライブですよって告知してもらわなくちゃダメで、またその時はぜひ来て言いたいですけどね。そうですよね、また全国ライブはまた前みたいにこうやりたいなとかね、前全国ライブでしたっけ？そうですね、前のグループの時は一応全国というか、いろんなとこ行かせてもらってたんで、その時に出会った人たちもいるので、ソロになってからまた全国回ってこないとダメよね、ライブしながら。行きたい気持ちは山々ですけどね、ただやっぱもっともっとこう自分の中でも準備が必要かなと思うので、そっか、いずれは行きたいなっていう思いはあります。じゃあ今ねライブしたくてもちょっとねできない状況なので、今がもしかしたらいい準備期間かもしれないですね。そうですね、ある意味ね、今のこのタイミングでちょっとなるべく力を貯めて皆さんにぶつけていこうかなと。そうですね、でこの今時間のある時に、ボイストレーナーでねとして、お客様にも来
来ていただくようにちょっとアピールを、ね、してもらいたいと思うんですけど、どんなボイストレーニングをしているのか、ちょっと今ほら家でね、時間を持て余してたりとか、もう外に出たくても出れなくてもしょうがなく家にいても暇っていう人もね、多分たくさんいると思うので、そんな中でね、ボイストレーニングを家でできたらもしかしたら楽しいかもしれないので、ちょっと翔太さんタダで、無料でちょっと5分10分ですけど、そうですね、簡単にしかやっぱできないんですけども、やっぱ基本的にボイストレーニングって、僕いつもレッスンとかする場合は1時間ぐらいなんですよ。で一応1ヶ月に4回みたいな毎週ね、感じで来ていただいてるんですけど、やっぱりその中で簡単にって言われるとなかなか難しいもので、ただその中でも簡単にできるものをちょっっと考えたんですけども、まず基本はやっぱ腹式呼吸ですよね。やっぱ呼吸が整わないと、やっぱ体が楽器なので、歌う人っていうのは確かに、その呼吸がないとどうしても声も出ないので、そうですね、腹式呼吸、基本的には、皆さん寝てる時が腹式呼吸にはなってるんですけど、何がどう違うかと言いますと、吸った時に膨らんで吐いた時にへっこむ。で吸う時は鼻から吸って吐く時ははではなく何で吐きましょう英語の S すそうですね、すで吐いていただいて、でまた吸う時には鼻ですって、歯の隙間から息が出る感じですね。そうですね、もうスーッと出していただいて、うの口ですね。じゃあそうですね、スーみたいな感じですね。という感じで、なるべくじゃあ長く。そうですね、一応基本的にはメトロノームとかに合わせてフーじゃないですね、間違えました、スーでしたついついスーですね。スーです。意外とフーで慣れてしまってるというか、そうですね、スーで長く吐くのがね、ちょっと慣れないですよね。一時ロングブレスって流行ったじゃないですか、ダイエットにもいいっていうことで、あれって3秒ですって7秒で吐くとか、なんかそんな感じでしたよね。そんな感じです。で一応、皆さんちょっとざっくりすぎて分からなくなっちゃうと思うので、だいたい時計の針がついた時計ありますよね、あれの秒針が一応1個ずつ1秒ずつ進むにつれて1カウントとしてもらって、あれで4カウントで吸って4カウントで吐く、4秒で吸って4秒で吐くでもいいですか、ってことですね。吐く方が忙しいですね。そうですね、出ないんですよ。歯の隙間からいっぱい声が息が出ない。やっぱり最初なかなか力んじゃったりとかすると思うので、これを腹式にするの？そうです。最初やっぱり立った状態とか座った状態だと慣れないと思うんですよ。めっちゃ一生懸命吐かないとダメだ。そうですね。合ってる？合ってます。合ってるのね。合ってるのは合ってます。ただやっぱり難しいと思うので、最初は寝っ転がりながら、寝そべりながらやってもらうと自然と腹式にはなると思うので、あとは4カウント4秒で吸って4秒で吐くっていうのを意識しつつ、なるべく吸う量と吐く量一定にね、なんかスッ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 とか切れちゃうとかではなく、ちゃんと吸うときはで吸って吐くときは一定に吐く。でなるべくこのお腹を膨らましたりへっこましたりみたいなのを意識しながらやってもらうと、これ地味にダイエット効果にもなると思うんですよね。痩せる私も頑張る。これ何回ぐらいやったらいいですか？一応2分できると。じゃあ4秒だから4秒ってことは2分するってことは、吸って吐いて8秒だから1分間に60秒が120秒なのでこれ大変ですね。3私電話持ってるから計算しちゃおう。計算しちゃいますね、一応何回やるかっていうのをほら分かってた方がそうですね、きっとね、いや私の電話これゼロにならないんだけど、本当120割る8ですね。割る8は15回割り切れた。割り切れましたね。割り切れました。15回。じゃあ今の吸って吐くを15回1日1回やればいい？やれば
ちょっとずつ腹式呼吸ができて、はい、いい感じになると。いい感じに、ただ、これよりもやっぱレベルアップをした腹式呼吸っていうものがあるので、はい、そういうものはやっぱり習いに来ていただけると。そうよね。ちょっと、はい、音ねね、面と向かわないとね、分かりにくかったりしますもんね。はい、そしてやっぱり腹式呼吸もこれで合ってんのっていうことがあると思うので、やっぱそういうのは面と向かって、そうだね、はい、直接レッスンしていただける方がいいかなと思います。ね、今じゃあ出歩けるようになるまでは自力で頑張ってもらいましょう。そうですね。ね、きっと寝てやって腹式かどうか分かるっていうのは、なんかお腹の上になんか物を置いた方が分かりやすかったりします？そうですね。手とか物とか、ちょっと重りをかけていただいて、重りをかけて、はい。何がいいかな。今世の中電話帳持ってる人も少ない？そうですね。新聞軽いんじゃないですかね。軽いか。新聞、雑誌とかなんかちょっと重めのもの、お腹から落ちなさそうなもの。そうですね。ペットボトルでもいいか。ペットボトルいいですね。2リットル、はい、2リットルじゃなくて2リットル。でも2リットル結構重たすぎるかもしれないですね。じゃあ 1.5 リットルぐらいのペットボトルを中に乗せてやってみれば、はい、500でもいいかもしれないですね。500でもいいかも、はい、そうか。ちょっとだけ重りかかるぐらいで、負荷をかける感じで、はい、そうだね。そうか、やってみる。あとなんか家でできるようなことってある？あとはですね、皆さん子供の頃によく遊びでやってたと思うんですけど、口を尖らせてチューする感じ。チューする口ですね。チューする口で、そのままブルルルルっていう。チューの口で。チューの口で。難しい。くっつけて大丈夫ですよ。下唇と上唇は。いや、唾飛ばしてごめんなさい。このマイク次使う人消毒しないと。そうですね。そんな感じで全然大丈夫です。それでもうちょっと慣れてきた頃にゆるくしてあげると、声も出すの？はい。でもうでも両方って難しいね。いや、最初はもう本当に唇を震わすことだけに集中していただければ。はい。で慣れてきたらそんな感じでって言ってもらって。これ何秒かとか？これは本当にさっきと同じように吸の4秒で吐くの4秒でみたいな。これも腹式で、はい。ちょっと疲れる。応用編ですね。そう、応用編なのね。でさらにちょっとこのリップロールっていうこのブルブルって震わすのが慣れてきたら、これリップロールっていうのね。リップロールです。唇をロールしちゃう。そうです。はい。が慣れてきたら、この状態で自分の好きな曲、歌をみたいな感じで歌っていく。なんでしょうね。なんでしょうね。今浮かぶもの。上を向いて歩こう。上を向いて歩こう。上を向いて歩こう。歌って。みたいな感じですね。すごいね。で歌ってあげると、ちょっとこの発声の感覚とか、喉を緩めて歌う感覚とかがちょっとずつついてくるので、これだと変にならない、間違った練習になかなかなりづらい。そっか。声を出しちゃったりすると喉を締めすぎてね。そうです。喉痛めたりとかね、発声してると思ったらちょっと逆に間違ってたら喉を悪くしちゃうもんね。痛めちゃったり、やっぱり声出なくなってきちゃうので、やっぱり変に無理のない練習方法が一番ベストだと思いますし、やっぱ来た時、面と向かってボイストレーニングをした時に、やっぱちょっときつめのことをやったりとかはしていこうと思うんですけど、やっぱ自分一人で解決したい時はこれぐらいの、お金もかからないし出かけなくて済むし、家でできちゃう。はい、しかもダイエットね、しかもダイエット、いやいいですね。そんないいことはない。もうぜひ私も今日からやっちゃう。はい、ぜひぜひ皆さん挑戦してみてください。1ヶ月後に私もうすごい痩せてるかもしれない。なんで笑うそこで。いや、次僕多分来た時にじゃあもう誰か分かんない感じになっちゃうかもしれないですか。もうそこ笑うとこで合ってる。もうそしたらあとはリズムの取り方とかね、ちょっとボイストレーニングは関係ないんですけど、なんかせっかくだからなんかね、リズムの取り方も分かったらいいよね。本当に簡単なことなんですけど、皆さん座ってたり立ってたりするときに、リズムを取るとき足で取ったりとかすると思うんですけど、取るね。そういうときにつま先で取る
っていうよりは、うん、かかとで取っていただきたいなっていう。ね、そうだね、つま先の人もいるしね、そうです。かかとの人もいる。そして、なお、うんちょっとこうリズムが崩れやすいよとかちょっと遅れちゃうよとかっていう方は、ちょっとこう細かく、1,2,じゃなくて、1,2,3,4細かめで1頭2頭3頭4頭みたいな感じで細かく取っていくと、やっぱりどんどん間隔が狭まっていくので、なるべくリズムが遅れづらくなっていきますよと。じゃあなるべくいっぱいリズムを取った方がいいってことね。そうですね、細かく、ね、いっぱいというか細かくですね。はい。ちょっとなんかずれるなと思ったら細かく。細かく。ああ。そっかね、じゃあそれを家で音楽を聴いてる方は音楽を聴きながらかかとで足リズムを取りながら細かくリズムを刻むということで、そうですね。でそうするとだいぶリズムが取れやすくなる、はいね、なかなかこうリズムを取るのも難しかったりするので、そうですね、カラオケと合わなかったりね、する方も中にはいらっしゃると思うので、はい、結構日本の曲ってこうのべーんとする、ちょっとゆったりの曲が多いので、細かくリズムを取るって習慣が皆さんないんですよね。そうね、だって、手こうやるときもみ手がね、揉む時間があるぐらい。いやそうなんですよね。揉む時間があるってことはゆっくりね、こうリズムを取ってるってことになるから、こう揉む暇はありませんよと。ね。それぐらい細かく刻んでもらったりとかしていくと、そうですね。じゃあちょっとしかこうラジオの時間内なのでこう教えてね、無料でレッスンしてもらいましたけど、これもっともっとね聞きたいという方多分いると思うので、じゃあどこでどんな風にしたら翔太さんのボイストレーニングを受けれるかご紹介してもらっていいですか？まずはですね、僕のツイッターインスタなどの SNS の方に、DM メッセージっていうものがありますんで、それでちょっと興味ある方はちょっとボイトレ受けたいよと連絡いただければ、ちょっとそこから細かく話をしていけるので、そうですね、まずはちょっと気になった方は僕のツイッターもしくはインスタの方にアクセスしていただきたいなと思うんですけれども、ツイッターの方が、アドレスをちょっと言おうかなと思うんですけども、そうですね、はい、ぜひ言ってください。皆さんメモの準備をそうですね、ツイッターの方が英語の VO アンダーハイフン下のぼっこですね、SHOWTA アンダーハイフン HAL VO アンダーハイフン SHOWTA アンダーハイフン HAL でツイッターのアドレスです。そしてインスタグラムの方が、こちらも同じような感じですね、SHOWTA.SATO、翔太佐藤という風になっております、ちょっとこちらの方ぜひぜひ皆さん、チェックしていただいて。そうですね、YouTube 見てる方は YouTube のさっきオープニングの前にね、カメラの前で翔太さんのその、インスタのアドレス書いたのを写真というかフライヤーをですね、そうですね、パッと見せてますので、それ確認していただいたら大丈夫ですね。YouTube 見返して一時停止とかしてもらっても、そうですか、そうか YouTube も一時停止ができるんですね、多分見れると思いますので、ぜひぜひご連絡いただければと思います。でなんか今聞き逃しちゃったし YouTube も見れないなっていう方はね、ユリアのファンキーモンキーレディの方にファックスとか、お手紙とか、メールとか教えてくださいっていうね、ご一報いただければ私の方からもね連絡の取り方を説明させていただけるかなと思いますので、ぜひぜひよろしくお願いします。それじゃあですね、あっという間にもう、翔太さんとのこの楽しいひとときも終わりを迎えようとしておりますが最後にねエンディングでこうかけたい曲の紹介をしてもらっていいですか？先ほどちらっとお話にもありました、チェンジという曲なんですけれども、皆さんやっぱり頑張って突き進んでいく夢の途中だったりとか、普通の仕事の最中だったりとか、学校とか、いろんな生活が日常あるとは思うんですけど、その中でやっぱり頑張っても頑張ってもなんか進まないなっていう時だったりとか、報われないなっていう時だったりとか、なんかそういう時って、ちょっとなんか逆に進むのやめて立ち止まってみて、なんかちょっと気持ち切り替えてもう一回リスタートした方がすごいもっともっと前に進めるんじゃないのかなと、そういうような気持ちを僕が思いまして、なんでちょっと考え方を一瞬変えてみて立ち止まることもたまには必要だよ、立ち止まってもう一回リスタートした方が進めるものもあるんじゃないのかなっていうような思いを込めて
作った一曲、チェンジという楽曲になります。はい。じゃあ今日はこの翔太さんのチェンジという曲をね、弾きながらお別れしたいと思います。今日は翔太さんありがとうございました。ありがとうございました。また来てね。はい、ありがとうございます。それじゃあね、これで今日の番組はおしまいですが、また来週ね、ぜひこの同じ時間に会いたいと思います。じゃあ皆さんお元気を。バイバイ。ありがとうございます。ありがとうございます。